いたしました。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。途中草津から草津へ参ります。普通貴生川方面柘植行きです。山科、大津、是々、石山、瀬田の順に終点柘植まで各駅に停まります。4両で運転をしております。4号車を先頭に一番後ろの車両が1号車です。お手洗いは一番後ろの1号車になります。各車両の前寄りには優先座席を設けております。優先座席を必要とされているお客様がいらっしゃいましたら、お席をお譲りくださいますようご協力をお願いいたします。車掌は小林です。終点柘植までご案内いたします。次は山科です。
ご乗車ありがとうございます。次は大津です。
次はゼゼ、次はゼゼです。京阪電車はお乗り換えです。ゼゼ、ゼゼです。お出口は右側です。お降りの際、足元にご注意ください。京阪電車はお乗り換えです。次は石山、石山です。
南草津です。お出口は右側です。この電車は琵琶湖線安舞原方面は参りませんのでご注意ください。安舞原方面参ります。新快速長浜行きは着きました同じホームの向かい側5番乗り場に間もなく到着いたします。この電車は草津を出ますと手原、石部、高生、三雲、木部川の順に終点次まで各駅に停まります。草津からは草津へ参りますのでご注意ください。草津では少々停車いたします。ドアは自動では開きません。お手数ですがドア横のボタンを押しておりください。16時53分発草津線木部川方面次行きです。
電車は草津に参ります。木深方面つゆゆきです。まもなく発車いたします。車内でお待ちください。少々揺れますのでお気をつけください。ご乗車ありがとうございます。草津線木津川方面杉行きです。手原、石出、高生、三雲、木津川の順に終点杉まで各駅に止まります。4両で運転をしております。4号車を先頭に1番後ろの車両が1号車です。お手洗いは1番後ろの1号車にございます。ただいま一部の車両は混雑しておりますため、ドア横の補助シートの使用を停止しております。それにますがご理解とご協力をお願いいたします。次は手原です。手原です。お出口は左側です。ドアを自動で開きます。ドアから手を離してお待ちください。お出口は左側です。
次は石部です。です。お出口は左側です。ホームが一段低くなっております。降りの際は足元にご注意ください。
次は後世です。お出口は右側です。次は補助シートの使用開始についてご案内いたします。この電車では混雑のため補助シートの使用を停止しておりましたが、ただいまより使用開始いたします。ご協力ありがとうございました。
雲、三雲です。お出口は左側です。列車の行き違い待ちをいたします。ドアは自動では開きません。お手数ですが、ドア横のボタンを押しておりください。ドア横のボタンを押しておりください。この電車は17時13分の発車です。そう言いますが、しばらくお待ちください。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。お待たせいたしました。次は木生川です。白滝高原鉄道と近江鉄道を乗り換えです。Thank you.
木深川です。お出口は左側です。白崎方面鉄道と近江鉄道を乗り換えです。時間調整のため少々停車いたします。降りの際はドア横のボタンを押してドアを開けください。この電車17時20分の発車です。発車まで少々お待ちください。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。ご乗車ありがとうございます。次は江南です。
り側です。ドアエコのボタンを押して降りください。またホームが一部低くなっている箇所がございます。降りの際は足元にご注意ください。ボタンを押してドアを開けください。反対列車との行き違い待ちをいたします。17時27分の発車です。発車まで3分ほどお待ちください。お待たせいたしました。まもなく発車いたします。お待たせいたしました。次は寺庄です。
次が高架、高架です。次は油日です。
次は終点柘植です。関西線を乗り換えです。ありがとうございました。まもなく終点柘植です。出口は右側です。次の関西線亀山行きは18時8分。着きました同じホームの向かい側2番乗り場。亀山行きは18時16分。ホーム変わりまして1番乗り場から発車いたします。車内にお忘れ物、落とし物などなさいませんよう気をつけください。車内の温度を保つためドアは自動では開きません。お手数ですがドア横のボタンを押しておりください。またホームが1段低くなっております。お降りの際は足元にご注意ください。JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございました。終点柘植です。ボタンを押してドアを開けください。通りの際は足元にご注意ください。